Lisa, and we are Tiny! Mm-hmm.
ありがとうございました。タイニーズです。はい、今日はね、お忙しい中ここにたくさん集まっていただきましてありがとうございました。これからちょっとしばらくの間タイニーズの曲でねお楽しみいただきたいと思います。1曲目、皆さんご存知ビートルズのカムツギャザーをちょっとロック調にアレンジした曲、そして2曲目、多分聞いたことないけどなんだこの曲はと思ったでしょうけど、これはなんと私のオリジナルでございまして、だからっていう曲なんですよね。だから言ったら俺じゃなきゃダメだ、生意気な、ね、だから言ったじゃないのって歌いましたよね。そういう感じ、はい、そういう感じのだからっていうね、私のオリジナル曲聴いていただきました。これからうち の女性トゥインボーカルにね、歌っていただいて皆様、しばらくの間ね楽しんでいただきたいと思います。ではカイちゃん、あ、カコちゃん、ちょっと違った、カコちゃんお願いします。はい、皆さんこんにちは、タイニーです。ではでは、横に控えます麗しの美女でございます。ミサネに、秋らしい曲を歌っていただきたいと思います。はい、大丈夫ですか、曲の紹介は。まあ聞けばね、皆さんどっかで聞いたことはあると、まあ秋にちなんだ曲ですから、秋とねこのねおばさんたち枯れた花のような歌だろうなと。すいません、大丈夫です、タコちゃんは大丈夫、よろしくお願いします。One more. When autumn
だからね、皆さんね、おしゃれに仕上げていただいて、はい、で次はさあ、明るい曲だっけ、しっとりした曲の次ね、ちょっと元気にやってみようかな、タイニーズ初の三人コーラス。これね、やってみる。やる。ミスターボスマン。ミスターボスマン暴れちゃった。ミスターボスマン。ハモリが三部であるんだけど、これがね、我々のバンドではね、非常にね難しいねパターンで。謎の特訓があったしね。カモリ大先生に特訓を受けさせていただき、やっとかろうじて少しはねマシになったかなっていう感じでね。まあ、ね皆さんすでにおなじみね、ビートルズもカーペンターズもやってます。はい、聞けばわかる。はい、やりましょう。OK、ドラム。そうだそうだ、メンバー紹介メンバー紹介しなくちゃ、大変だよ。じゃあ泣かせのギターのまずギタートミーから、トミー。そして後ろに控えますはオドラムスマルちゃん。そしてこのイベントの仕掛け人オンベースバミー。キーボード聞かせてくれます。オンキーボード、リッチー。はい、そしてうるわしなお、ボーカル、ミスアンネー。はい、ではでは。そしてあと、もう一人でしょ、カコちゃんも。カコちゃん、カコちゃん、カコちゃん。忘れてた。はい、わかったよ。
イニーズのメインボーカルいつもニコニコ最後のカゴちゃんねメンバーカゴちゃん、はい、最後のメンバーカゴちゃんねこのちょっと待ってください私忘れてませんかあここ笑うとこあれ紹介したのは私あのギターの西ですよろしくお願いします自己紹介がいいと思います、ここでね、オリジナルやっちゃうよイエーイ渋いよ、うん、この間の時はちょっと失敗したけどね今日はちょっと渋いやついきましょう OK イエーイカウントお願いしますWe'll be right back.
のままになったね、編集長が。ラッキーじゃん。みんな見てたけどね。みんな見てた。みんな見てたけど。OK。西だから。西だから。西だから。OK。話題に変えよう。何分までだっけ？時間。これ。すごい巻いてます。え？巻いてる？巻いてる。巻いてる。これ時間ね。35分か40分くらいなんだよ。じゃあ、もうあと3曲くらいできちゃったよ。できるぐらいあるよ。あるんだけど、時間はすっごくたっぷりあるんだけど、じゃあ、ラストの曲なんだ。ラストの曲なんだ。そっか。早っ。早っ。え、そうだっけ。あ、そっか。OK、OK。そしたら。そう、すいません、あの、うちわの話で。すごいあの大人のブルース番号を名乗ってるんですけど、あの内容はね、あのおちゃら系のちょっとコミックバンドなんで大丈夫、あのかくつけてるだけ。かくさんの歌はもう1曲2個、ね、はい、ちょっと真面目に曲の紹介しましょうか。はい、お願いします。はい、1990年にあの流行った曲だそうで、当時はちょっと私知らなかったんだけど、 Nothing Compares to You という曲で、放題はね、愛の悲しみっていうのがついてるらしい。なんだっけ、スニードオコナー、スニードオコナーですかね、カタカナで書くとね。はい、で、あの大ヒットした曲なんですね。で、なぜこのしっとり人と曲の紹介をしようかなと思ったのは、とても大切な大切な人を失ってしまった悲しみを歌った曲なんです。で、 Nothing compares to you っていうのは、何もあなたに変わるものはないと言ってるんですね。なので、しげちゃんはね、ちょっと未練たらしいねって言ってたんだけど、ちょっともうちょっと深くって、もう何をやってもこの悲しみを拭い去るものはないっていう歌詞がいろいろ出てきます。で、病院に行ってみたんだけど、先生なんかドクターなんか何も分かってないよっていうね、歌詞がちょっと出てきたりします。で、そういう曲をまあちょっとね、春からやりたいねって言ってたんだけど、明るい夏のギラギラ太陽の下ではちょっと合わないので、この秋を10月を待ちまして、練習しました。待ちに待っておりました。ちょっとやってみますね。しっとりと、ラストの曲なのでちょっとゆっくり聴いてください。アンコールがなければでしょう。アンコールがなければね、最後の曲。It's been 7 hours and 15 days since you took your love away. I go out every night and sleep all day.
ありがとうございました。一応これで、終わりということでよろしくお願いします。さっきのリベンジしませんか。ちょっとね、リベンジして時間あるんじゃない。何さっきの、はい、始まりが早いからね。西谷リベンジしよう。あ、これはこれでやって。何これ。アンコールありがとう。何だこれは。これやるよ。2曲やるか。これやるよ。いいよいいよ。2曲やる。あれ来たでしょ。さっきのリベンジとやるの。あ、これこれでいいの。これこれでやろう。いいよいいよいいよ。そのノリで、そのノリで、いいよ。思い切りやってくれ。リベンジって何。何やりたいのよ。アンコールもしなかったらこれが無駄になってたよな。アンコールありがとう。素晴らしい。すごい。前回の時は衣装俺せこなかったんですよ。そうね、これあのね、あ、ジャルだ。そうです、そう。ああ、そっか。黒板ですね。これはヘルメットです。どっちですか。いろいろ書いてあるね。24は24というバンド、あ、意味はですね、ムッシーの24です。はい、で、あのユッキーの、あのファンクラブの会員番号24番もらいました。ありがとうございます。ということで、じゃあ行きましょうか。はい、よし。じゃあノリノリで行くぞ。オーライ。
ってくれよ。もうすでに歌っちゃってます。歌ってますね。今日はね、今日なんか2曲、2曲出してもらって作詞をしてたけどね。すいません、今度リリースします。この曲はですね、あの、なんか平和の祈りを込めて作った曲ですね。Song for the Peace という曲でですね、あのこれを歌うことによって皆さん平和にね、今戦争とかありますけどね、で、まあ、平和な笑うとこですか、ここは。笑っちゃうよね。なんか、まあ、バリアン、どうぞ。そういうことで、じゃあ、この Song for the Peace って言ったら、皆さん、Peace って言ってください。Song for the と言ったら。Song for the って言ったら、Peace ですね。間違いないですよ、こう。あ、最近、じゃあ、行くよ。行きます。Song for the Peace!Thank you.